高市新総裁の誕生について立憲民主党の松島玲子議員が X でどうしても祝意を伝えることができない、おめでとうなんて思ってないから絶対に言えないと投稿したことが話題になってる。あなた国会で毎日寝てる写真や動画を散々ばらまかれてるのに負けるわけにはいかないって。すでに負けまくってるんですけどどこから突っ込んでよいやら。高市総裁が馬車馬のように働くって言ってる横で税金で居眠りって、あなたさては粛清される側の議員ですね。ネットの反応では国会でずっと居眠りしてる人はワークライフバランス保てているようで何よりです。居眠り連発でも政治家ができてしまう我が国はなんと平和で自由な社会なんでしょうかと呆れた声が上がってる。 SNS が発達した今居眠り姫なことも秒でバレる。いい世の中になったね。